遥か銀河の彼方からやってきたジェダイナイツです。宇宙のお尋ね者の我々に演奏の機会を与えてくれた主催者に心より感謝します。与えられた任務を完璧に遂行し、会場を盛り上げてご覧に入れましょう。フォースとともにあらぬこと。ジェダイナイツの皆さん、よろしくお願いします。
ですっかり演奏するのに必死で何も曲紹介をせず申し訳ありません。ダース・ベイダーから我々地球にいる時間が短いのでパパッと演奏して去りますっていうコメントをいただいてたんですけど、すいません、今紹介しました。あれですね、次に演奏する曲はハンカチのクエッカで、続けて同じようにクエッカの曲が続きます。フアナースルディ、この2曲をお送りします。
というふうに聞いてるんですが、大丈夫ですか？大丈夫だそうです。はい、ありがとうございます。